御朱印だけもらって帰ろう。じゃああそこまで頑張ってお参りしに行こう。うん。ダメだって整形行かないと。整形じゃないと。整形じゃなくて、整形もやってるのになかったから。何が整形だよ、あそこ。何が専門なの？今内科とかいろいろあそこやってるけど。内科と整形。だからどっちの専門医なの？ありえないじゃん。だって内科のさ、ドクターと外科のドクターがどっちも専門なわけないよ。あ、違うのか。ああ、やっぱいけるんだね。うん。パパみたいなやつとかさ、シュンみたいなやつとかさ、両手がさ、うん。ダメだってこんなの。なんかどっかのショッピングとか買い物に行くんだったらいいけどさ、結構系だね、ここ。よし。気をつけて。よいしょ。うん。そうなんだよね。うん、ある。なんかね、硫黄の匂いしない？なんで？硫黄泉の匂いがしたんだ。あ、そうする。あっちか。結構あるんだね。ここは入ってっていいのかな。こことかな。これ7つだけ奥のようにって書いてあるよ、これ。これさ、車が通行するところだね。入っててくれた方がありがたいよね。わかりやすいよな。車のみ通行止めとかな。なんかもともとは車で上の方まで行けたんだけど、台風で行けなくなっちゃったんだって。足大丈夫か？大丈夫だよ。ゆっくり行こう。うん？橋か。怖いね、この橋。橋か。この橋は怖いわ。折れちゃいそうだね。恐ろしいや。じゃあ行こうか。気をつけてよ。これ岩んところさ、これ滑るからさ。
あと100メートル。あと100メートル。透き通ってるね。おー、なんかいいね、こっちにも。あ、ほんとだ。100メートルってこんなに長かった。本当だよね。100メートルってこんなに長かった。めっちゃ疲れた。まだ奥の院表参道。あっちだよね。ねえ、絶対100メートル以上あるってこれ。でも100って書いてあったよね。100って書いてあったよ。それがね、間違ってますが。で、こう気をつけて、本当に。気をつけてって声しなかったから、いや、落ちたのかと俺も思った。振り返っちゃっごめん。やめてよ。なんか、その建物が。た。あ、滝見えた。これか、滝は。誰もいないもんね。でもなんかね、この人がね、言ってた時は、すれ違う人はあんまりなかったけど、先に着いたらいっぱいいた。これさ、ここ本当は渡れるのかな、本当は。渡れたのかな。誰かのかな。今は渡るのに、この辺がそうだけど、なんか、あ、ここ橋なんかここ。じゃあ、橋なんだ。渡れて、この奥にあるの。あるね。 300メートル。ノーウェイ。危ないし、ちょっと体力的にも